ンポン。こんにちは、あらて、どなた？久しぶり、あかりちゃん。父と剣の後ろのゆずきこら。私に見覚えない。あわわわわ、こんにちは。あら、ママ、お母さん、なんというか、いつもと違いますね。ふふふ、ちょっと今日は気合い入れてみたの。気合の問題。この姿になるためにはこう、丹田にぐっと力を入れれば。そんなお手軽大変身あってたまるか。え、私もできますよ。なんでできんだよ。ほら、お前その変化丹田への力の入れ具合で調整してたの？あ、これだけはまたできないので着ぐるみです。そこの難易度はわからねえよ。こんにちは。あら、あかねちゃん、葵ちゃん、久しぶり。キャー！顔壊すに、これはすごく楽しそうな時のお母さんだ。違うだろ、惨劇始まる時の笑顔だろうがよ。でもショッピングの時とかいつもこんな感じだし、周りのファミリー層引いてるだろうがよく見ろ。あれ、フォルマリン大チュキ。父です。お父さん、なんかいつもと違いますね。これは。単純におしゃれした結果です。単純におしゃれした結果かよ。丹田で変身しろや。とにかくお母さん、みんな怖がってるから顔隠して。しょうがないわね。その能力が役立ってるとこ始めてみたわ。うふ、より怖いのでやめてくださいません。フォルマリンにつけるぞ。どうなさいました？ああ、もう限界。なんか安心感。おめえもかよ。で、これじゃあ誰が誰だかわからなくなりそうやな。フォルマリン、大好き。お父さんやな。あらあら、大変ね。お母さんやな。じゃあ左のこいつは。フォルマリン大好き。お父さん。ふっふっふ。誰が誰でしょうか。大変申し訳ないんですけど、帰ってくれません。ピンポン。テステス、皆さんお待たせしました。ドッキリ企画です。これからあかりちゃんにドッキリを仕掛けて、彼女の可愛い驚き顔を浮かんじゃいましょう。まずは、部屋に入ってきたら急に複数の顔が迫ってくるドッキリ、行ってみましょう。こんにちは。いや、最近あったかくなってきたな。く、なんでですか？私の渾身のドッキリが。威力が足りません。スイナちゃん。方向性はいいと思います。ただ威力が足りないです。ここは方向性はそのままに、演出をスケールアップしましょう。はい。こんにちは。おお、今日はなんかすごいな。お疲れ。く、ねぎらわれた。何かが、このドッキリには何かが足りません。アホやな。お、来ましたね。アホの代名詞が。なんやお前アホアホアホのアホのスケー。スタちゃん、ほわーってすんほわー。ええか、ここは思い切って方向性を変えるんや。はあ、その名も、突然掃除ロッカーから出てきてはって叫んでびっくりドッキリ。どや、革命的やろ。そうですね。こんにちは、クッス、来た来た、行くぜ。わぁあはは、めっちゃビビってる。何すんだお前、にゃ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 。何しとるんやお前ら。クッ、アホのせいでまたダメだった。なんやお前、にゃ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 。ふむ、ち、ですね。え、ち、このドッキリには、血が足りないんですよ。そっか。こんにちは。お前ら後で掃除しろよ。なんで驚いてくれないの？黒板にネタバラシされてるからだよ。心配してよ。心配してあの良くしてよ。もう目的違うじゃん。は、わ、ゆかりちゃん怪我しとるやん。大丈夫か？よしよし。いいな。あかり？うちも怪我した？同じはティッシュ詰めてろ。私も怪我しました。それは帰り中にしか見えませんね。うわ、なんや。真っ暗、怖い。あ、着いた。なんやったんや。停電ですかね。びっくりした。ギャお前らビビりすぎやろ。ピンポン。いや、今日も疲れたな。そんな時は、投稿した自分たちの動画を見るのがええよな。YouTube とニコニコのみんなの温かいコメントが、うちにいつも元気をくれるんや。どれどれ。いや、先生本もアホやな。ま、あれはあれで面白いんやな。エドモンド、ホンダ、ホンダ。ホンダ。はあ、どうかしたんですか？いや、なんでもないんや。でも、本当に大丈夫だから。あかりちゃん！なんや。私はあかりちゃんの友達でしょ。友達が悩んでる時には力になってあげたいよ。だから、何でも相談して。先生、せやな、すまんかった。うん、それで、何かあったの？実は、何？エドモンド本だ。うわははは。天命、やだ、ツッコミ激しい。もう、こんなか弱い乙女捕まえてエドモンド本田とはなんや。怒っちゃう、やめろやめろ、いっぱい出てくんの本田やめろ。うん、とりあえず、スツキが本田になので。なんだよ、スツキが本田にって。スツキ封印。まあ、妥当なとこやな。プラス可愛いイメージを押し出していけばいいんじゃないですか。まあ、確かにそうやな。で、可愛いとは。違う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 。それらが可愛いに繋がることはねえよ。何その笑顔。まあまあ、可愛いを知りたいなら、可愛いを見せることに長けた人から学ぶのがいいですよ。そんな人おるんか？います。それは、アイドルです。アイドル。さて、私が選別した可愛さを学べるアイドル。それは、この方です。はあ、このマッコマッコリーン。おあかりちゃん風にアレンジするだけで、完璧な可愛さをアピールすることができるんです。ほう、なるほど。やり方は、ふむふむ。よし、行くで。ヒュー、いけいけ。イエイ。ピッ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 ピー。あった、カリーン。おい、おめえしばき倒すぞ。いいと思う。ひあわせ二人組。いや、これはこれで使えるやつ。音力なぜやめる。ガチブチはやめて。その見出しもやめろ。ではあかりちゃん、次はこれで行きましょう。ニッコニッコに。はい、ニッコニッコに。あはは、もう、どうにでもなれ。ピンポン。
うおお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 おあいつもうダメじゃないですかね。うん、葵さんもキモいなんて言っちゃダメですよ。ごめんなさい。よしよし。ほうほう、いいですね。大天使ツイナイルに癒される二人、まるで全ての邪念が浄化されているようです。片方煩悩炸裂してそうだけどね。それはそれとして、あかりちゃんのハグ嫌です。そんな、じゃああかりちゃんの代わりに感触がとても似ているこのドスコイぬいぐるみで寂しさを紛らわ、誰の代わりがドスコイや。そうですよね、あかりちゃんはスレンダー美人ですからね。これとは似ても似つきませんよね。あーいいな、スレンダーって華奢で可愛いあかりちゃんとハグしたいな。しゃあないな、一回だけやぞ。いいんすか、ちょろす。話を聞け。今ちょろいって言った。うえい。プニプニ。てめえ、誰のお腹がプニプニしてんだ。あ、このドスコイぬいぐるみのお腹です。当たり前じゃないですか、ははお姉ちゃん、さっき。ごめんね。お姉ちゃん、キモくないよ。かわいいよ。妹、おうおう。うわ、やっぱキモい女。